どうも、底辺アクアリスト黄昏です。皆さん、エビはお好きでしょうか？自分は大好きです。こんなこと言ったら怒られそうですけど、食べるのも飼育するのも大好きです。そう考えるとエビってすごいですよね。お寿司屋さんに行けば美味しく出迎えてくれて、水槽内では癒しを与えつつ苔も掃除してくれて、こんなサイコパスな話をしすぎると視聴者さんにドン引かれそうなんで、この話はここまでにしておいて、今回は初めて飼育するとっても綺麗なエビを導入していきます。すごく綺麗なのにこんなに入手しやすくてお値段もリーズナブルなのって思うこと間違いなしなので、ぜひ最後まで見てやってください。今回の購入先はチャームです。最近よくチャームも利用しています。九州なので生態は季節によっては送料無料にできませんが、やはり種類は段違いですね。いろんな種類の生態がまとまった数で入手できるので、ここぞという時に役立ちます。他にもいろいろ購入しているんですが、そちらに関してはまた機会があれば紹介します。この生態の他にももう一種類結構な数購入しているんですが、こちらに関しては近々紹介できればと思っています。ちなみに今回新しいエビを導入する先は、前回と前々回の生態紹介動画で立て続けに導入した30センチキューブ気候石レイアウト水槽です。この水槽にはパラドックスフィッシュとハラジェルドニーという生態が先に入っています。この生態たちはだいぶ癖が強く、メイン生態にするにはちょっと勇気がいる種類だったんで、このエビともう一種類の生態にメインの生態役を担ってもらおうと思ってます。パラドックスフィッシュもなかなか面白く、痛く気に入ってしまった生態なので、もし機会があれば複数匹購入して群営させてみたいですね。どんな動きをするのか楽しみです。今回も導入には点滴法を使用していきます。紹介するエビはレッドビーシュリンプのように水質に敏感な方ではないと思うんですが、そうは言ってもエビなので水合わせは慎重に行いたいですよね。それに合わせて次回紹介する生態も水合わせします。ちなみにパッキングの輪ゴムってお店によって結構縛り方違いますよね。基本は同じだと思うんですけど、めちゃくちゃ取れないお店と簡単に取れるお店があります。チャームの場合は金具のようなものでがっちり固定されているので、ハサミがないと開けることは不可能なんですが、輪ゴムで縛ってても撮影するときはひよってハサミで開けることが多いです。そんな感じで捨て水しつつ点滴を用意したら1時間程度水合わせをして終了。というわけで今回紹介する生態はこちら、レッドファイヤーシュリンプ。価格は30匹2650円。今回はセール期間中ということで比較的安価に入手することができました。基本的には1匹100円程度が相場っぽいんで、100円切ってたら安い方です。まあ購入する数によりますけど、単体購入する場合は100円じゃ買えないと思います。レッドファイヤーシュリンプとは台湾原産の南沼エビに近いチェリーシュリンプのカラーバリエーションの一つです。チェリーレッドシュリンプをもっと赤くするために改良品種された生態で、他のチェリーシュリンプのように体があまり透けておらず、しっかりと隅々まで塗られたような赤さが特徴的です。別名極花エビ、桜シュリンプ、スーパーレッドチェリーシュリンプ、スーパーファイヤーレッドシュリンプなど、改良品種ならではのいろんな別名があります。特に聞きなじみがあるのは極花エビなのではないでしょうか。なんかこういう派手めな色の改良品種はだいたいスーパーってつくことが多いですよね。おそらく多種との違いを強調するためなんでしょうけど。最大体長3センチ、適正水温15から27度、水質は弱酸性から中性、餌は人工飼料から生贄まで幅広く食べます。このレッドファイヤーシュリンプはご覧の通りベタ塗りのような赤が特徴的で、水草にとても映えます。
バックに映る緑色の水草たちがこのエビたちをくっきりと見せてくれること間違いなしです。ただこのレッドファイヤーシュリンプにも個体差があり、ベタ塗りとは言っても少し透明感のある個体もいます。以前違う店舗で直接見た時は結構透けてるやつもいましたね。今回のチャームで購入した個体たちは1匹も透けているやつはおらず、しっかりとしたレッドファイヤーシュリンプという印象です。ここら辺はさすが大手ですね。水槽内でもこの赤色は目立つため干渉性も高く、南沼エビと禁止のため多少コケ取り能力も兼ね備えています。ヤマトヌマエビではでかすぎるし、南沼エビだとパッとしないと思う方にはおすすめ。南沼エビ同様丈夫で、先ほどお伝えした通り適正水温の加減も結構低いです。なので室内であれば無加温ボトルアクアでも余裕で飼育できます。おまけに水質への順応能力も高く、極端にアンモニアが高かったり pH が低かったりしなければ大丈夫です。またこれはエビ全般の弱点なんですが、溶存酸素量が低下する高水温では注意が必要。もちろん農薬にもめっぽう弱いので、間違っても室内で殺虫剤は使用しないようにしましょう。そして丈夫なだけでなく繁殖も容易で、調子がいいと南沼エビのように指数関数的に爆増します。丈夫で干渉性も高く、コケ取りもしてくれて繁殖も楽しめ、しまいには入手しやすくて安価と6拍子揃ったパーフェクトエビです。小型の生態であれば熱帯魚とも混泳が可能で、レッドファイヤーシュリンプが魚を襲うこともありません。ただ一つ注意したいのは、南沼エビやチェリーシュリンプ、シナヌマエビと一緒に入れていると交雑してしまうため、次世代になるにつれて色がどんどん消えていく傾向にあるようです。こういったチェリーシュリンプの改良品種は他の色を混ぜるとどんどん地味になるので、類題しても真っ赤を維持したい場合はエビに関しては単独飼育が好ましいと思います。これだけ綺麗な発色をしているのはしっかりとした系統管理ができているからこそということですね。それでは導入していきます。全然出ていきません。早速脱皮しているやつもいたようで、抜け殻がふわっと浮かんでいます。最終的にはプラケを完全にひっくり返して強制退場してもらいました。導入直後の映像がこちら。暴れ回るかと心配していたんですが、入れて早々つまつまを開始してくれたので一安心。結構寄ってみるとわかるんですが、本当に色がべったり乗っていますね。エビ特有の内臓スケスケ状態ではありません。これだけ真っ赤になるエビがこの世に存在するなんて信じられないです。アクアリウムしていない人がこんな赤いエビを見たら、一回茹でられたんじゃないかと勘違いするレベル。ただフォルム自体はまさしくチェリーシュリンプといった感じで、南沼エビにも似た丸っこい姿が特徴的です。というか導入直後からこの発色はえぐいですよね。輸送特有の色抜けなんて言葉全く知らないようです。思っていた通り、この真っ赤な体色は背景の水草にマッチしています。普段こんなに赤い生態を導入することがないので余計新鮮に感じますね。熱帯魚でもこんなに赤い生態はなかなかいません。エビだからこそできる赤なのではないでしょうか。ご覧のようにストロギネレペンスの間でつまつましている姿は愛らしいというほかありませんね。これを見れば皆さんも綺麗な水草水槽にファイヤーレッドシュリンプを入れたくなること間違いなし。導入から2週間後の映像がこちら。残念なことに導入初日で数匹落ちてしまいました。原因はわからなかったんですが、一応水質測定をして結構軟水に偏っていたので、ミネラル補給のためにシュリンプミネラルを若干投与しています。これが水草にどういった影響を与えるかはわかりませんが、レッドファイヤーシュリンプが少しでも快適に過ごせればいいなと思っています。一応今生存している個体たちは今まで通りつまつましてくれており、落ちるような兆候は見られません。
ご覧のように導入直後と変わらないベタ塗りの赤を引っ提げて水槽を練り歩いてくれています。普段は熱帯魚に見とれることが多いんですが、これだけ美しい赤だとエビとはいえど鑑賞しごたえがあります。このレッドファイヤーシュリンプを見ながらどこにパラドックスフィッシュが隠れているのか観察するのもオツです。ちなみにコケ取りに関してはそこまで期待はできない感じです。もともとヤマトヌマエビのコケ取り性能に慣れてしまっているせいもあるかもしれませんが、大量のコケをきれいさっぱりさせるほどの馬力はありません。コケまみれになった水槽をファイヤーレッドシュリンプに掃除させるにはこの5倍くらいは必要になってくるのではないでしょうか。あくまでもコケ抑制という名目で考えるくらいがちょうどいいと思います。というわけでいかがだったでしょうか。1匹100円を切るというリーズナブルな価格でとても綺麗で買いやすいレッドファイヤーシュリンプの紹介でした。流通量も結構なもので基本的にどのアクアショップでも取り扱いがあると思います。実際に見るとこの赤さに余計度肝を抜かれると思うので、ぜひ一度お近くのショップで見てみてください。個体選別して購入することはなかなか難しいと思いますが、状態が良ければベタ塗りの赤が拝めると思います。一応概要欄にチャームのリンクも貼っておきますので、気になった方は見てみてください。今後もこういった綺麗な生態を紹介していくので、気に入ってくれた方はぜひチャンネル登録をお願いします。というわけで今回はここまで。Twitter と Instagram もやっておりますので、そちらを見ていただけると嬉しいです。それではご視聴ありがとうございました。